皆さん、こんにちは。人気グループ YouTuber、東海オンエアの芝優さんと、その妻で YouTuber のあやなんさんが、世間を騒がせている現在、あやなんさんの SNS での投稿から始まり、最初は夫である芝優さんも、それを止める様子がありましたが、状況が一変し、メンバーへの罵倒や、暴露を行い視聴者から、心配する声や、批判のコメントが集まっています。芝優さんには、精神的疲弊が見られ、病院に向かったことも発覚した中で、芝優、あやなん夫妻、東海オンエア、ウーム社員が集まり、秘密裏に手打ち会合を行っていたことが、わかりました。しかしその会合でも最悪な出来事が、起きていました。ただその裏では、東海オンエアリーダーの、哲也さんの妻である、峯岸みなみさんの、発言に注目が詰まっています。今回は、東海オンエアと、芝優、あやなん夫妻の会合、峯岸さんの発言について、調査したのでご紹介します。ぜひ最後までご覧ください。人気 YouTuber、あやなんさんが、チャンネル登録者数700万人を超える、日本屈指の人気 YouTube グループ、東海オンエアのメンバーで、夫の芝優さんに対し、絶対に離婚してやると、突如離婚宣言をして、その後も止まらない暴走発言から始まった。今回の一件、芝優さんは当初、お前これ以上喋るな、頼むから黙ってくれ、と投稿し、その後も、河合直子さんのヒット曲、喧嘩をやめてを歌唱するなど、妻をなだめる動画を公開していました。それに対し、あやなんさんは17日午前3時頃に、すっきりしました。ほんとすみませんでした。もう言いたいことありません。と X に投稿。ところが、その8時間後の午前11時に、7年の蓄積がこんな一瞬で、すっきりするわけはなかったわ、と前言を撤回し、再び暴言投稿を再開。当初、超人気 YouTuber 同士の、公開夫婦喧嘩と思われた騒動は、あやなんさんが非難の矛先を、夫にとどまらず、東海オンエアのリーダーで、元 AKB48 の峯岸みなみさんの夫である、哲也さんに向けたことで、思わぬ大騒動に発展し、重ねますが、本当にお前、が大嫌いです。お前の家族も全部壊れればいいと思います。お前が私を嫌う以上に私はお前が大嫌いです。金輪際お前を大事に思うことも、許そうと思うこともありません。せいぜい後悔しろ。こうした SNS での発言が、芝優さんの怒りの感情を暴走させ、長年怒りを抱え込んでいた思いを爆発させ、SNS で罵倒、暴露を行い、言葉の暴力の矛先は、妻と哲也さんの双方に、向けられることになります。芝優さんは18日、X に哲也さんの局部が、映り込んだ動画を投稿したほか、割と脱退の覚悟はできてきてますよ、とグループからの脱退についても示唆。さらには、自身があやなんさんと出会う以前、あやなんさんと哲也さんの間に、肉体関係があったことを、暴露しました。この夫婦喧嘩のきっかけは、芝優が仕事で、多忙を極め苦しんだ原因が、徹夜にある、とあやなんさんが認識したことにあるようで、芝優さんとあやなんさんは、2016年に結婚し、その後、2017年に長男、2020年に次男が誕生し、子育ての真っ最中、あやなんさんは18日に SNS で、母親をやり続けなければならない毎日、逃げたくても逃げられない毎日、それを人には見せてはいけない、という地獄のような環境。いい家があっていい車に乗れて、みんなからしたら幸せそうで、けどそんなもんは見せかけだよ、と黙りにたまった恨みを投稿。一方の哲也さんも、家族も世間も巻き込んで、離婚だなんだと騒ぎ立て、自分の言葉に責任を持たずに、手当たり次第に感情を撒き散らす。もうあなたと会話することは、何もありませんと応戦。ここまで取り返しのつかない事態に、発展してしまった手前で、野放しにしておくわけにもいかず、収拾を図るべく、あやなんさん、哲也さんをはじめとする、東海オンエアのメンバー、そして双方の事務所関係者らが、メンバーの地元からほど近い、名古屋で一堂に会し、
19日に秘密の手打ち会合が行われていたそうです。話し合いの場に選ばれたのは、週末には1泊10万円ほどする開業から間もない超高級ホテル。メンバーらと居合わせたホテルの宿泊客は、派手な車から降りてきたメンバーらが続々とホテルに入っていきました。アヤナンがロビーを通った時には、有名人なのにマスクもサングラスもなし、顔を隠さず人を引き連れ堂々と歩くので、他の宿泊客からもじろじろ見られていました。部屋に向かうエレベーターはルームキーがないと動かないので、迎えなどの出入りが激しかったですね、と語ります。騒動の渦中で堂々と歩いていたそうで、かなりの覚悟を感じられますね。しかし、会合が行われたそのホテルでも、夫婦とグループはトラブルを起こしていました。宿泊客によると、芝優さんがいた部屋からは、わあ、うおー、などの叫び声が響いており、午後2時頃には、グラスを投げつけて割れるような音が聞こえていたそう。警察沙汰になっていてもおかしくないですし、他の宿泊客からすれば、せっかくの高級ホテルでの安らぎの時間も台無しです。始まった手打ち会合はスムーズに進まないばかりか、部屋から聞こえてくる騒音で、ホテル側には、うるさすぎる、といった騒音の苦情だけではなく、タバコの匂いが臭すぎる、といった苦情が多く寄せられたようです。従業員からも客室に電話で何度も注意される始末。それでも場が収まることはなかったといいます。アヤナンさんは自身の SNS で、芝優さんに強行突破で会いに行ったものの、40分ほど滞在する中で、その時ウー君は、私にたくさん物を投げ罵倒しました、と夫と接した様子を振り返っていましたが、その場は相当な地獄絵図だったに違いありません。結局、精神的に不安定なこともあり、アヤナンさんのほか、芝優さんと会えたのはメンバーの中で、としみつさんのみ。騒動の決着はというと、関係の修復が期待されましたが、芝優が精神的に不安定なこともあって近づけず、全員での話し合いができませんでした。さらにアヤナンとメンバーが、芝優を病院に連れて行くかどうかで、方針が割れ、溝が埋まることはありませんでした、と関係者から語られています。騒音トラブルを引き起こしながらも、会合が失敗したことで、一部のメンバーは、我関せずを貫いているといい、徹也さん以外の既婚者メンバーである、夢丸さんと虫眼鏡さんは、グループの今後を決める、これ以上にない重要な話し合いの場には、出席しておらず、心境は測りかねますが、最悪の状況であることが伺えます。まだ芝優さんの脱退も含めた、今後の活動方針については、話し合いを続けるも、決まっていないようです。東海オンエアの所属事務所のUUUMは、今回の騒動を受け、19日に、当社クリエイターにより、SNS でのコンプライアンス上問題のある発言や、動画の投稿が行われました。多くの皆様に不快な思いをさせたこと、深くお詫び申し上げます。などと謝罪に追い込まれることとなりました。その仲の良さから登録者数を増やし、多くのファンがいた東海オンエア。しかしながら今回の一件、ファンの中で賛否両論。その中で注目されていたのが、徹也さんの妻、峯岸みなみさんの過去の発言でした。峯岸さんは、今年4月8日、自身の X で結成10周年記念の展覧会、東海オンエアミュージアムを訪れたと明かし、東海オンエアミュージアムにお邪魔しました。規模も歴史も愛され具合も全てが、想像以上で逆に、ふむふむ、ぐらいの反応になっちゃったけど、改めてリスペクトが止まりませんでした。結婚するときに自分と誓った。東海オンエアの活動に、支障をきたすようなムーブはしない、が、改めて固いものになった。すごい、と投稿していたんです。この投稿が再注目されると、SNS 上では人気 YouTuber の妻としての、配慮、に称賛の声が相次ぎ、これが影響力を持った芸能人と素人の差、自分の一挙手一投足がどのような影響を与えるのか、しっかり自覚してるよね。周りから愛される妻かどうか一目瞭然じゃん。アヤナンは自分で自分の首絞めてることに早く気づいて、最強にいい嫁やん、などの声が上がる一方で、この峯岸さんの発言を称賛する風潮に対して、
夫の YouTube 活動を最優先させることが果たして子供がいる家族にとって正しいことなのかという指摘や、夫の友人から嫌味を言われる状況を考慮した方が良いとの声も上がっており、みっちゃんはもちろんとっても良い子なんだけど、今までずっと芝ユーモアや何も我慢してたって考えると、二人とも精神崩壊した今を考えると、そのやり方が正解だとは思えないな。峯岸みなみちゃんがいい子なのは間違いない、素敵な考え方だと思う。でも峯岸みなみちゃんとあやなんは置かれている状況が違うから、それに比べてあやなんはってなるのは違うと思う、といったコメントあるようです。世間の注目を集める公開喧嘩は今後どのような決着を迎えるのでしょう。今後の展開に注目です。いかがでしたでしょうか。今回は東海オンエアと芝優あやなん夫妻の会合、峯岸さんの発言についてご紹介しました。最後までご視聴いただきありがとうございます。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録・高評価もぜひお願いします。それではまた。